本日のオリヒメチャンネル ECC とつ Goods Arrive from ECC Technology。 なんと今日届いた商品こちら。ダメ、これ割れ物です。別に割れることはないけど壊したら死刑だよ俺。これいつも開かないね、この手の箱いつも開かない。あ、はい、この枕みたいなやつがスピーカーだそうです。こっちにいろいろボタンがついてて、ここのボタンを押すと電源が入る。ついたー、マジでビビった。なんか見たらね、ここを長押しすると電源が入るっていうことらしいですね。あーし、あとはこっちの方でね、設定すればペアとして設定すれば使えます。はい、そういうことで音を流してみましょう。はい、こんにちは、こんばんは、変顔嬢です。どうも、ガッシャンです。イエーイ。はい、ちゃんと再生することができました。で、この値段は2800円。今はこれコンセントじゃない、 USB 繋いでるけど、まあ、1500mAの、 バッテリーが入っているので、普通に長くこれ外しても使えます。まあ、端子を敷いてあげるとすると、中央域がちょっとこもるかなっていう感じはしますね。Bluetooth 対応なので、まあ、どっかに置いといて、まあ、そっちの方で携帯いじりながらその音を流すみたいなこともできる。あと、まあいい使い方とすると、これちょっといい感じに枕の形してるので、ここに当たって流してここにこれ引っ掛ければ、どっかに引っ掛けて吊るしたりして使えます。はい、広告動画に広告をつけるというよくわかんないことをしていきます。今日紹介するのはペットさん、マイクラとかやってるみたいです。で、動画いくつか見たんだけどね、なんかマイクラでスプラトゥーンってできんの？なんか色を発射して、なんかちゃんと死んでしまったとか、なんかさ、なんだ？なんかいろんなあんのかな、スプラトゥーンの設定じゃないけど、なんかよくわかんねえ。でもスプラトゥーンもマイクラもやったことないから、でもマイクラでスプラトゥーンができるようです。まあ、分かる人ね、ぜひ見てみてください。